ちら、シアレース大阪まっちゃんです。今日はね、EW19 をローダウンした車につけたんで、まあ紹介していこうかなと思います。この車なんですけど、こちら、まあ、4インチ、あ、これ4インチ落としてるんですか。はい、めっちゃ低いですね。そうです。4インチって大体どれぐらい落ちてるんでしたっけ、純正から。10センチぐらい。あ、10センチ結構大きいですよね。で、まあ、こんな感じっていうのと、はい、今回ちょっと3色あるんですけど、はい、全部ナットが違うのつけてるんで。おお、はい、それも一緒に紹介してくれるんですか。はい、そう、紹介していこうかな。あとキャリパーカバーあるんで、それもついてる状態で、はい、今度はまあ、はい、第一発目がこれ。はい、これです。グレークリア。グレークリア。はい、グレークリアです。これポリッシュ加工はされてる。ポリッシュはここ入ってる。ちょっと分かりにくいですけど。ああ、入ってますね。ポリッシュは入ってます。で、あ、これキャリパーカバー。キャリパーカバーがバージョン2。バージョン。てかめっちゃこれ隙間空いてません？そうです。めっちゃ空いてるので、全然、ね、もうどの種類でもいけます。あ、ということは1、2、3、すべて。そうですね、いけますね。19インチのみってことですね。でもそれは、そうですね、ちょっとまだ18、17はまだつけてないんで、うんうん、ちょっとまだどうかなっていうところなんですけど、あ、それはまたね、はい、次回また後日させてもらうんで、はい、で、一応これナットが袋タイプのナット、ちょっと短いやつ、まあ、これぐらいですよね。そうです、大体それぐらいの短いタイプの袋ナットつけてます。ので、もうここ、この短いナットやったら、この落とし込みが多分すごい目立つと思う。あ、そうですね、はい、多分他のナットも、まあ、2P してるナットとか もちろん合うけど、はい、もうちょっと出るんで、うん、これぐらい多分出てくると思うんで、うん、でナットが入ってることによってこの落とし込み感もすごい分かると思う。あ、まあ、ホイールが強調されるっていう感じですね。はい、まあ、でもこうやってね、装着したらやっぱかっこいいですね。すげえつくと思うね。はい、まだ他にあるということで、第2色目、じゃあ2色目これです。プラチナムポリッシュ。なんかシルバー感すごいですね。一応、はい、ポリッシュここ、まあ、シルバーシルバーなんで、ね、ちょっと目立ちにくいのは目立ちにくいですけど、でもなんか高級感ありますよね。そうなんですね、さっきのとはまた違うイメージがつくかな。あ、しかもこのキャリパーカバーついてる、これも、ね、キャリパーカバーバージョン3です。これはバージョン3のゴールド。はい、え、てかこれ全然余裕で作る。めちゃめちゃ隙間空いてますよね。そうなんです。で、これナットが 2P してるナットの短い方のやつです。さっきに比べたらちょっと出てる、ね、またこれもナットで全然見え方が違う。そうですね、はい、まあ、あとこれ一番気になったのここ。そう、センターキャップ、特注センターキャップ。これは元は何のセンターキャップ？ EX のセンターキャップを上を張り替えたんですか？そうです、上を張り替えでやってます。うん、シンプルな、よく見たら文字が書いてて、そうそうそう、いや、これもこれでいいですね。そうなんです。いい、3色目いきましょうか。3色目ブラックポリッシュ。おー、はい、一番人気カラーじゃないですか。絶対人気のカラーです。で、まあ、これが 2P してるナットのロングつけたらこんな感じ。ほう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 、これやっぱいいっすね。 2P してるナットロング一番良くないですか。で、でもね、いいぐらいに出てホイールと両方アピールできるというか。そうです、根が両方行きますね。そうです、ここに根で行くと思うんで、ここ仮にね、まあゴールドとかに変えたらね。そうです、とかやったらもっと目引けと思うんでね。はい、いや、かっこいいですね。まあ、この文字もまた違うっていうところ。そうだ、でしかもこれ、あ、こっちはさっきのと色違いでブラックで。はい、やっぱ19インチ装着すると、ね、やっぱホイールだけで見るんとはね、タイヤがついてまだ全然見え方変わってくるんで、うん、なんか今までね、そのホイールだけ入荷しましたとかありましたけど、やっぱこうつけてみるとやっぱかっこいいっすわ、本当に。はい、ちょっとイメージつくと思うね。まあ、悩まれてる方とかであればね、はい、この動画見てもらって参考にしてもらえたらなと思うんで。ほんなら今回はその、はい、まあ
今回分かったことで言うと19インチにはキャリパーカバー1、2、3が全て装着、はい、つきますねっていうですね、はい、そうです。だもうこれをね持ってイメージしていただいて、はい、ね、ご検討いただけたらと思いますね、はい、お願いします。ぜひそれは。だから今回はその EW19 の装着、はい、装着例のローダウン車に装着例ということでさせてもらいましたので、はいはい、わかりました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。